おはようございます、こんにちは、こんばんは、プロテインです。今ですね、朝の6時なんです。まあ何を言おうかと思ったんですけど、最近結構ニコニコの方でもコメントが多くて、なニキビができてしまうんですけどどうしたらいいですかと。またちょっと美容の方法なんですけど、結論から言うと、そのニキビをできなくさせるには相当苦労が必要ですよ、やっぱり。ただいい洗顔クリーム塗って、で、洗顔クリームつけて顔洗って清潔にしてても絶対ニキビできるし、その、なんだろう、汗をこまめに拭いてもさ、大丈夫だと思ってても、やっぱ絶対ニキビってできてしまう。じゃあなんでどうやってできないかと言ったら、もう、1から10までね、しっかりと徹底管理して、まあ日常生活を自己管理すると、そういった意識がないと絶対ニキビってできます。なんで私こんなしっかり洗ったのできないのっていう人は絶対怠ってるから。で、僕今ニキビがですね、一つもないんですね。正直な話。これはニキビというかなんか刺されて、さ、ガクフォってなってんだけど、それ以外はもうニキビは全く、はい、一つもありません。で、まあ、自慢みたいになってたんですけど、何をやってるかというと、僕もちょっと正直ちょっと前までニキビがあったりとか肌荒れがすごいあったんですよ。で、何をしたかというと、もう徹底した食事管理と、あと日常生活の管理ね。まずは食生活はビタミン C、ビタミン A、ビタミン E、 この3つを取るとうまく相まって、ビタミンがよりなんか肌にいいらしいの、免疫力も向上するし。だから僕そのサプリメントを飲んだりとか、あと、かぼちゃとか、人参とかね。あと、濃いブロッコリーとか、そういった濃い野菜を、俺、取るようにしてます、毎日。必ず。で、アボカドも、まあ、なるべく、ちょっと、カロリー高いって言われるけど、1日1個だったら、美容効果ってすごい高いらしいんですよ。だから、アボカドも毎日ほぼ、2日に1回は、最低でも、はい、食べてますね。で、食事管理でしょ、徹底した。そして、あと、2つ目は、もう、運動。もう、汗をいっぱい流す。もう半身浴だって2日に1回は最低でもあるし、運動しない日はないぐらい、もう毎日絶対ブワーって汗かくぐらい汗かいてますね。そうすることで中の老廃物をブワーって出して、汚い角質とかね、そういうのを出してくれるっていうので、必ず汗をかきます。1日1回は。そして3つ目は、もう睡眠ですね。これが絶対大事。基本的に10時から2時の間、成長ホルモンが分泌されるから、成長ホルモン分泌されると、その肌の修復をしてくれるんですよ。荒れてる肌を綺麗な肌にしてくれたりとか、ニキビをよりちょっと抑えてくれたりとか、その修復期間逃しちゃうといつまでだっても修復されにくくなっちゃうので、しっかりとした睡眠、これをしっかり、ね、その3つを徹底して行うことで、よりニキビもどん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 減っていくし、そうできにくくなっていきます。で、あとはその洗顔に関してはいろいろ動画上げてると思うんですけど、僕はもう肌断食って言って、そういった食生活を意識したりとか、汗バーって流してるから、洗顔クリームとか絶対いらないなと思ったので、で、洗顔クリームはつけずにね、もう水洗いだけで僕はもう済ましちゃってます。で、全然できなくなりましたからね。そう。化粧水とかも乳液も一切もつけてない状態でもう、3、4ヶ月ぐらいですか、ニキビはもうできてませんので、はい。なので、ぜひ皆さんね、まあ、やっぱり甘えたいのわかる。なんかこの洗顔クリーム一つで、なんか良くなったらいいなと思ってつけてて、あれなんて言って、結構あると思いますけど、まあ、実際結構そんな甘くはないですよ。しっかり1から10まで食事管理とか、そういった栄養管理、自分を知ることで、ニキビってだんだん減っていくと思うので、相当な覚悟を持って、やらないと。なので、ぜひね、ニキビとかに悩んで、もう人前立つのも結構恥ずかしかったりしますね。僕も結構神経質で、ちょっとできるだけで嫌だなとか思っちゃうので、ぜひね、そうやって悩んでる方、まあ、この動画を通じて、まあ、
本当本気でね、うん、マジになって食生活とか、もう一日の体調管理で、睡眠とか栄養とか運動を取り入れて、まあ、生活してみてはいかがでしょうかね。うん、なのでまたそうすれば良くなっていくと思うので、まあ、今の時期だけ我慢してぜひ頑張っていただけたらなと思います。ではありがとうございました。またバイバイ。チャンネル登録、こっちの猫クリック、にゃーにゃー、ここをクリックしてくださいめっちゃ睨みつけられて、ここをクリック、ここをクリックですよ。にゃーにゃお。